画では、富山駅で、市内電車を撮影するときに、知っておきたいことについて、紹介していきます。参考にしていただけたら嬉しいです。また、この動画は、前回の続きです。まだ、パート1の動画を見ていない方は、概要欄にリンクがあるので、ぜひ見に行ってみてください。知っておきたいこと2つ目は、撮影する場所についてです。今の映像は、点のついている位置で、矢印の方向を向いて撮った時です。今の映像も、点の位置から矢印の方向を向いて、撮影した時のものです。撮影する場所は、実際に行ってみてから決めた方が良さそうです。なので、私はどちらもいいと思います。でも、平日の朝や、夕方は人が多いので、そのような時間帯は、2番目の場所で、昼間は1番目の場所で、